一番大事なことはピーセン豆板醤を使うこと。これを使うだけですっごく美味しくなるから必ず買ってね。豆板醤、豆醤、お酒を2対1対1の割合で混ぜます。もう一つ大事なポイントは豆腐を先に茹でておくことです。そのままに詰めるとどんどん水分が出てきて味がぼやけちゃうので、必ず下茹でしてね。だいたい茹で時間は数分くらいかな。それでは炒めていきます。煙が出るまで待ってます。まだかな。油を足しました。中華料理屋さんだ。トチも作るの初めて見ます。それではお肉を入れます。ちなみに中華鍋じゃなくて普通のフライパンでも大丈夫です。炒める時のポイントはお肉を鍋肌に広げるようにしてじっくり火を通すことです。家庭用コンロは火力が弱いのであまり混ぜたり煽ったりしたらダメだよ。カリカリになったところで刻んだニンニクを入れます。ある程度焼いたら調味料を入れます。熱いよ、熱いよ、熱い、熱い、熱い。カリカリです。ここに熱湯を入れます。温めたお豆腐を入れます。化学調味料を結構入れます。お醤油を少々入れます。中火です。できました。それではとろみをつけてきます。片栗粉を一気に入れて強火で炙ります。固まって油が出てきたところに特製ラー油を入れます。
も美味しそうです。ネギを散らしてできました。それでは食べたいと思います。実食。おー、とろとろですね。とっても美味しくできました。辛かったけどね。今回のおさらいをしたいと思います。ポイントは3つ。ピーセン豆板醤を使うこと。豆腐は最初にお湯で茹でること。最後、あまりゆすらないことです。みんなも試してみてね。ぬいぐるみ YouTuber の